皆さんどうもこんにちは。エナジードリンク、実は一度しか飲んだことがないウプ主のミーです。エナジードリンクは血液、霊夢です。健康第一マリサだぜ。いやー、昨日夜更かししたせいで全然寝る時間なくてさ、エナドリがぶ飲みしてきちゃったわよ。飲むのはいいがほどほどにな。ということで本日はいつものメンバーで、大好評極悪教師成敗ゲームを実況していきます。今回も見事に成敗してみせるわ。それじゃあゲームスタート。このジャベリンのレッスンは、後ろのミスティを噛むために戻ってくるかもしれません。ジャベリンって何？ジャベリンは槍投げのことだぜ。槍投げか、また危険なスポーツをやろうとしてるんだね。レッスンってことは誰かに教わるんだろうか。ちょっとムービーを見てみましょう。いい、ダーリン、私の動きをしっかり見ているのよ。よろしくお願いします、ハニー先生。じいちゃんがフランシスに教えるの。力をうまく乗せて飛ばすことが重要よ。おー、すごいパワーだ。まあね、私を見習って頑張りなさい。じゃあ、かっこいいわ。次は僕がやってみるよ、ハニー、見ててね。ふん、いいだろう。やってみなさい。なるほど、今回挑戦するのはティちゃんじゃなくてフランシスなのね。毎度巻き込まれている男、フランシス。ミスティに憧れて槍投げに挑戦か。前回の乗馬もそうだが、どうして高難易度が高い競技ばかり挑戦するんだ。難易度が高いものに挑戦するチャレンジ精神は素晴らしいけどね。今回はフランシスに何かやらかしてもらう必要があるよ。まずはじっくりアイテムを探すことだぜ。それにしても、いつも失敗するティちゃんが槍投げは随分と上手かったわね。確かに、やったことあったのかな。槍投げ経験者って結構珍しいと思うぜ。あ、久しぶりに槍投げしたら肩が痛い痛い。そもそも一般家庭で槍投げなんてしていいのかよ。お、何かありました。何もやってませんし皆さんは何も見ていません。思いっきり的倒してきたよな。だ、大丈夫大丈夫、的倒したくらいじゃ何も言われないでしょ。そうだよね、風で倒れることだってあるもんね。さ、さあ気を取り直して探そう。あら、これって確かフランシスがしてたメガネよね。出た、拾えないパターン。こういうアイテムは別のアイテムを持ってこないと意味ないんだよね。めんどくさいんですけど。あのメガネに細工をしたらフランシスがやらかしてくれそうだね。ああ、なんとなくやるべきことが見えてきてよかったぜ。ティちゃんにフランシスだってやり投げがうまくできることを証明してやるわ。地下室には使えそうなアイテムはありませんでした。さあ今度は家の中にやってまいりました。見たことないアイテム発見。こんな小さいアイテム、よく見ないと素通りするぜ。何かしらこれ。ワセリン、意外なアイテムを拾いました。ワセリンって髪の毛自分で染めるときに染料がつかないように首に塗るやつ。そうだけど限定的すぎる。他にも使い道いろいろあるだろ。ハンドクリームみたいなもんだよね。続いておなじみ2階にやってまいりました。うん、なんか棚の上に乗っかってない。なんだこれ。黒板があるってことは、もしかしてチョーク。黒板に書くためのものなのに書けないわね。ここで使うんじゃなくて別のものに使うんじゃないか。そうかもしれないわね。使えそうな場所も探していきましょう。今回順調にアイテムを回収しております。毎回これくらいのペースだったらいいんだけどな。そうだね、楽に探し出したい。ティちゃんは毎回何を基準にしてアイテムを置いているのかしら。あれ、この前買ったボンドどこやったっけ。その辺にポイポイ置いてるんだろ。あれ、鏡の前に見覚えのないものがある。ひぃー、これも着たくないな。黒い、ひでえな。ワセリンにチョークに口紅、何の関連性もないわ。チョークがあるってことは何かを書くんだろう。もしかして口紅も書くのに使うのか。口紅で何かを書くってサスペンスの匂いしかしない。あ、また何かを見つけたわ。プールチェアに書けって。え、どうしてプールチェアなんだろう。理由はよくわからないけど指示してくれるだけありがたいわ。このチョークと口紅と青い染料は書くのに使うってのはわかったんだけど、ワセリンは一体どこで使えばいいんだ。そう言われてみると、もしかしてあのメガネに。メガネにワセリン。どういうことが起こるのかわからねえけどな。メガネにワセリン、塗ってみます。もしかしてこれをやることで視界がぼやけるんじゃない。あのおっさんならぼやけてても気づかずずっとかけていそうだぜ。メガネの準備はこれで完了かな。次はプールサイドの椅子に落書きしに行きましょう。さてどの椅子かな。これじゃねえ。椅子に落書きして何になるのかしら。ただの嫌がらせだよね。しかも乾かない染料だから触ったらつくぞ。お、ここだここだ。ちょ、ここに書いたら座った時にお尻に。ああ、なるほど、そういうことだったのか。これは的の絵だ。ミスティのお尻に転写するためにここに書いているんだぜ。
ああ、そういうことね。ぼやけたメガネをかけてるから的を勘違いさせるのか。これまたとんでもないいたずらを考えたもんだわ。悪いなミスティ、もう準備が完了しちまった。さあここからミスティはどうなってしまうのか、我々はゆっくり影で見ていましょう。あら、せっかく設置した的が倒れているじゃないの。野良猫か影の仕業かしら。はあ、まったく。もう、僕だってできるんだ。ああ、投げちゃった。やっぱりあのおっさんアホだったわ。予想以上にくっきり的になってる。ダーリンが自分で直せばいいのに。ん、あれ、なんかあの的動いてない。って、あれハニーか。お、僕はなんてことを。危なーい。だかー。椅子に座る際にはちゃんと確認しましょう。今回は、この惑星を例のあのモッドを使ってどうなるのか、楽しく実験していきたいと思います。その例のあのモッドとは、バケツモッド。出た、すべてオムにする超危険モッド。お前いつ気がついたんだよ。このバケツは本当に危険だから、決して甘く見てはいけないわよ。このバケツモッドで追加されるバケツを、惑星にかけたらどうなるのか、超大規模な実験をしていきたいと思います。大体どうなるのか予想はつくけどな。それじゃあまずはどんな惑星があるのか見ていきましょう。うわぁ、落ちるー。着地。はい、金星に着地しました。おいおい、無重力じゃねえのかよ。きっとこの金星の金に引き寄せられたのね。それはお前だけだろうが。おお、すごい数の惑星がある。ちゃんと水金地科目度はあるよ。それじゃあ金星に絶対に消せない火をつけてみましょう。もう。私の予想だと、こんな感じで金星が炎に包まれると思う。なんだこの雑影は。僕もそうなると思うな。私は金星の周りの金が溶けてこうなると思う。蜂蜜かな。さあ果たして金星はどうなってしまうのか。おい、なんか炎が横に広がっていってねえか。いやいや、まさか、だって何もない空間だよ。なんでや。うわあ、このままだと他の惑星も燃えちゃう。ちょ、これどうすればいいの。この炎を消し去る方法。この炎もあのバケツで飲み込んじまえばいいんじゃねえか。そうだね、すべてを飲み込む禁断のバケツよ、頼んだ。炎まで飲み込めるのかな。この猛毒に溶かせないものはないわよ。よし、炎を飲み込んでくれてる。あ、でも炎が他の惑星まで到達しちまったら、他の惑星まで溶かされちまうぜ。セーフ。なんとか大丈夫だったね。金星が綺麗さっぱりなくなっちまったぜ。では紫の毒で地球を溶かしてみたいと思います。こうなるのかしら。なりません。それじゃあ地球にかけるよ。たった一杯の毒で地球が。惑星一つを簡単に滅ぼしてしまう毒ってすごいですよね。消えない炎の進行を止めることができても、この毒だけはどうやっても難しいよな。おお、地球の中のマグマが見えたわ。マグマまで侵食しているよ。綺麗さっぱりなくなっちまったぜ。ああ、地球が。こうして地球は一瞬で消え去ってしまった。あっけねえな。よし、次はこの惑星を氷で包もう。二度あることは、三度あるというが。ほぼなくなりました。